アメリカという国が生まれた言われネットフリックスでドラマを出張しました聖人と見知らぬヒットアメリカのドラマ二部構成のミニシリーズであります私は歴史シリーズのドラマをよく見ますイングランドのエリザベス1世が 1603年に死亡しますスコットランド王のジェームズ6世が1603年にイングランドのジェームズ1世になり即位します王はイギリス国教会を受け入れてピューリタンを弾圧します彼らはイギリスの迫害を避けて1608年に オーランダのアムステルダムに移住しましたそして1620年にピューリタンは迫害を避けてメイプラワー号に乗って自由を求めて出発します102人の人々と一緒に船に乗りました宗教と自由を探して60日間船に乗りました その人々をピューリタン、あとはピュルグリム・ファーザーズ・巡礼者の祖先と呼ばれていました。ものすごい苦労してアメリカに到着しました。バージニア州に行こうとしたが、嵐で1620年11月、ケイプコット湾に停泊しました。その場所を ニュー・プリマスと名付けましたプリマスという都市を建設し北アメリカ大陸に定着する過程のドラマであります彼らのアメリカで最初の1年の年代記1621年の最初の感謝祭の内容を含んでいます彼らはインディアンの助けでトウモロコシを栽培しました 一年後、初めての収穫は感激のお祭りとなりました。90人のインディアンとピルグリムダッチ50人が感謝祭を祭りました。彼らは野生の七面鳥を料理して感謝の祭りを開きました。インディアンが持ってきた七面鳥を女性が料理しました。 感謝祭がこの時にできたということを分かってびっくりしました。現在も感謝祭には七面鳥を食べます。この時に招待されたインディアンの部族の集長の名前がマサソイッであります。マサチューセッツの名前はこのわけで由来しました。アメリカがこのように始まったことは とっても興味深い話であります私たちはみんな陰謀を巡らしているとウィリアム・ブレイドポールが言います彼らは宗教的な迫害を避けてアメリカに行きましたしかし彼らもアメリカの原住民の宗教の自由を迫害しました彼らは 彼らの神のために新世界アメリカに来ました。彼らは彼らの自分のために彼らの子供たちのためにアメリカに来ました。1793年にアメリカはその人々をピルグリムスと呼びました。そして聖人、見知らぬ人、野蛮人とも呼んでいました。 1820年以来、ピルグリム・ファーザーズと呼ばれています。その子孫は、マコットの貴族になれました。<music> 끝까지시청해주셔서감사합니다。구독과좋아요부탁합니다。